私はいわゆるお一人様だ。大学を卒業して仕事を転々としたこともあったけど、今は地元の企業に就職して営業をしている。若い頃は彼氏もいたし、結婚を考えたこともあった。でも、信じていた人に裏切られて以来、恋愛には興味がなくなり、そのまま年を重ね、40歳になった今でも独身だ。でも、友達はたくさんいるし、それなりに稼ぎもあるし、今のところ特に困ることもない。しかしある日、仕事中に知らない番号から電話がかかってきた。電話に出ると、近くの病院からで、母が外出先で転倒、救急車で搬送されたという。私は仕事を早退させてもらい、急いで病院に向かった。実家の周りは便利とは言えない場所だ。自然が多くて好きではあるけど、1時間に2本しかバスが来ないし、最終バスが早く、仕事をしているとなかなか大変で、私は今の会社に就職すると同時に一人暮らしを始めた。とはいえ、車なら実家まで30分もあれば着く。時々一人で暮らす母の様子を見に行っていたけど、いつも元気に迎えてくれたし、こんなことは初めてだ。母は仕事帰り、買い物を終え、帰りのバスに乗るために急いだら、つまずいてしまい、運悪く転倒してしまったそうだ。病院に着くと、母の処置は終わっていて、病室にいた。母は申し訳なさそうに言ってくる。骨折だって。折れた場所が悪かったみたいで、しばらく入院になるみたい。ごめんね、こんなことになって。普段の明るい母からは想像もできないほど落ち込んでいる。私に迷惑をかけるのが嫌だったようだ。そんなに落ち込まないで。しばらく入院でしょ？私、必要なものを取りに行ってくるよ。そう言って、私は病院を出て実家に向かう。荷物を用意し、2時間ほどで病院に戻る。病室に向かって廊下を歩いていると、聞き覚えのある声がする。ねえ、今月のお金はどうするのよ。その辺は問題ないだろ。いつも通りだよ。病室に向かう廊下を曲がると、やっぱり声の主は兄夫婦だ。私と目が合うと、二人は慌てた様子で会話をやめ、兄嫁が私に言ってきた。遅いじゃない。自分の母親が運ばれたっていうのに、随分とのんきなのね。私は、この人のことが嫌いだ。兄が結婚すると連れてきた時から、私のことを見下している。兄嫁は派手な服装で、私のことを地味だと言ってくる。性格も金遣いも荒く、私にはブランド品の一つも持てないなんて、かわいそうと言ってきた。極力、この人とは出会いたくないから、一人暮らしを始める時も、兄の家族が住んでいる町とは、実家を挟んで反対側を選んだ。すぐに駆けつけましたよ。荷物を取りに実家に行ってたので、今戻ってきたんです。そう言うと、兄嫁は、ふーんと言って、疑うような目をしてきた。でも、この人のことは今はどうでもいい。私は兄に向かって、しばらく入院だって聞いたよね。と言うと、兄は当然のように私に言う。ああ、そうみたいだな。うちは子供が3人もいるんだし、母さんのことは頼んだよ。まるで人事だ。そうよ。早く帰って夕飯の準備しないとね。兄嫁はそう言うと、そそくさと私の前から立ち去る。確かに、子供がいると大変なのはわかる。でも、兄だけでも様子を見に来ようとかは思わないのか。しかも、子供といっても、もう高校生と中学生だ。兄嫁は何かというと子供を盾にしてくる。私には子供がいる方が偉いんだとマウントを取ってくるし、面倒な用事には、今のように子供がいるから無理という断り方をする。まあ、もともと兄嫁に何かを頼もうなんて思っていなかったけど、兄の態度は実の母親への態度とは思えない。2日後、母の様子を見に行くと、母は落ち込んでいた。仕事もしばらく休まないといけないし、何より、
移動するにも誰かの手を借りないといけないところが、母にとってはストレスのようだ。これは、休養期間だと思ってゆっくりしなよ。気休めにしかならないと分かっていても、私はそんな言葉しか出てこない。先生からは、要介護認定調査を受けるように言われた。たまたま認定調査をすんなり受けることができたけど、事故のショックなのか、痛み止めの影響なのか、予想よりも結果が悪くて落ち込んでいる。でも、現実を受け止めて対策をしなくてはならない。私が実家に戻ることも考えたけど、そうすると通勤時間が長くなるから、結局家にいられる時間が少なくなる。それに仕事に行っている時間が心配だ。兄に協力してもらって母の様子を見ようと思ったけど、仕事が忙しいの一点張りで話が進まない。私は腹をくくって介護サービスを視野に入れ始めた。自分たちがいるのに介護サービスを利用するなんて親不孝なんじゃないかと思っていたけど、いざ話を聞いてみると、そんなことはないと気づかされる。そして母の退院までには介護サービスを利用する目処も立った。一方、兄は本当にお見舞いにすら来ない。でも、今後の話もあるし、母の退院の日に話ができないかと相談する。面倒そうではあったけど、なんとか病院には来てくれることになった。それなのに、母の退院の日、病院に着いて兄を待ったけど、来る気配がない。電話をかけると、今起きたという。仕方ない。ため息をつきながら、母の退院の手続きを済ませ、母を車に乗せた。兄には、この後実家に来てもらうように伝えてある。実家に戻り、慣れない介助をしながら、母を部屋の中に入れ、疲れたというのでベッドに横になってもらう。そうこうしていると、兄がようやく顔を出した。隣には兄嫁の姿もある。しかし、兄嫁は部屋に上がるなり、疲れた。なんかないの？手土産とか。わざわざ来てるんだから、ケーキくらい用意しておきなさいよ。ちょうどいいから今買ってきてよ。と、好き勝手言い出した。私は退院祝いくらい持ってきてもいいんじゃないかと言いたい衝動を抑え、買ってきてもらっても構わないですよ。兄と話をしているので。と言うと、兄嫁は一気に不機嫌になる。なんで私が？こっちは来てやってるんだから、あんたが用意しておくべきでしょ？そう言われたけど、私は兄嫁の言葉をスルーして本題に入る。ろくに母の様子も聞きに来ない兄に向かって、母の状況を説明し、今後の話を始めた。お母さんのことだけど、私だけじゃ仕事に行っている時間が心配だし、そこまで言うと、兄は大きな声で、もしかしてお前、俺たちに介護を手伝えって言うのか？と、私の言葉を遮ってきた。私はそんなことを言うつもりはないのに、兄嫁も口を挟む。それは無理！うちには子供が3人もいるのよ！いや、それはもう分かったから。この人これしか言えないのかな？いつも同じことしか言わない兄嫁に嫌気がさし、さっさと話を終わらせたいのに、私が口を開く間もなく、今度は兄が大きな声を出す。冗談じゃない！俺らを頼るなよ！介護は独身女の仕事だろ！そして、兄嫁も続いた。子供もいないんだから、介護なんて当たり前でしょ？やっぱりこの人、子供以外に何もないんだろうな。別に介護を頼むなんて言っていない。私は、はっきりと告げた。兄さんたちに介護を頼むつもりなんて、これっぽっちもないから。もう介護サービスも申し込んであるし、今日はその報告よ。すると、兄と兄嫁は口々に言う。その金を俺らにせびる気か？まさか、お金の余ってる独身なのに子供のいる私たちからお金を取ろうっていうの？私はその言葉に
ついに反論してしまう。そんなこと、一言も言ってないでしょ。それに、子供がいるのは重々承知。兄さんたちに頼ろうなんて一切思ってないわよ。お見舞いにも来なかったから、お母さんの病状の報告は必要だと思ったし、今後のことについても言っておこうと思っただけ。ついつい強い口調で言うと、兄は私の感情なんて無視をして、笑って言う。お前、そんなことで呼んだのか？そんなん電話でいいじゃん。独身女は暇かもしれないけど、俺は一家を担う大黒柱だぞ。こんなことで仕事休ませてどうしてくれるんだよ。母さんの介護はもうお前が勝手にやれよな。大黒柱。ねえ。よく言うよ。私はため息をつく。わかった。そうする。私はそれでいいけど、後悔するよ。すると、兄も兄嫁も私を馬鹿にするように笑った。後悔なんてしねえよ。じゃ、俺ら帰るから、もう二度と連絡するなよな。そう言って、兄夫婦は母の顔すら見ずに帰っていった。兄は大学を卒業してから大手に勤めている。昔の兄はもう少し真面目で家族思いなところもあったけど、兄嫁と付き合い始めた頃からだんだんと変わっていった。そして兄嫁が妊娠したのを機に結婚し、今では昔の面影がない。母も、昔はもう少し優しい子だったのにね。と、たまに残念そうに言っていた。母はそのことで自分を責めるようなことを言っていたけど、成人した人間のことなんて母が気に病むことはない。子供じゃないんだから自分で責任を取ればいい。兄夫婦が帰った後、別室で横になっていた母に呼ばれたので、私は状況を説明した。母は少し残念そうな顔をしたけど、じゃあ、やっぱり、この間言った通りにするわね。と、何かを決意した顔をする。その日から私は一時的に実家に戻り、母の生活のサポートをしながら、職場へは特例で車通勤させてもらっている。介護サービスを利用したり、残業を減らしたりして、母の病状も少しずつ回復していった。母の退院から半月後、私が家で仕事をしていると、インターホンが鳴る。母は、これもリハビリだから、と言って玄関に向かう。宅配便かなと思っていると、玄関から話し声が聞こえてきて、私は母の元に駆けつけた。そこにいるのは兄嫁だ。兄嫁は私の姿を見つけると、なんであんたがいるのよ、仕事は？と言ってくる。今日は在宅ワークなんです。それよりも、何の用ですか？もう連絡するなって言ったのはそっちですよね。すると、兄嫁は笑いながら言う。在宅ワーク？何それ？小さい会社は自由でいいわね。別にあんたに用事があって来たわけじゃないの。私はお母さんに会いに来たんだから引っ込んでちょうだい。いくら専業主婦だからって在宅ワークもわからないのかな。まあ、この人は単純に仕事に興味がないのだろう。興味があるのは自分のファッションだけ。今日も随分と派手な服装だ。お母さん、早くしてくださいよ、今月分。私が呆れながら兄嫁を眺めていると、とんでもないことを言い出した。兄嫁は金の無心に来たのだ。母は戸惑いながら、だから、今は仕事も辞めたし、介護のこともあって、今後はもう援助しないって言ったわよね。というが、兄嫁は引かない。でも、アキラが、母さんは貯金があるから大丈夫だって言ってたし、それに、子供たちが不幸になってもいいんですか？は？兄はなんてことを言ったんだ。私は頭に来て、母と兄嫁の間に割って入る。いい加減にしてください。母も孫たちのことは可愛いと思っているし、
私も甥っ子や姪っ子は可愛いです。でも、お金をせびるのは間違っていませんか？兄がなかなか出世できないのも知っていますけど、家計が苦しいなら、あなたのファッションを変えたり、せめてパートをしたり、少しは自分で何とかしてくださいよ。それと、母への借金、早く返済してくださいね。実は、10年ほど前に、父が他界してから、兄夫婦は母に援助を頼むようになっていた。父は厳格な人だったから、兄は昔から怖がっていて、そんな父がいなくなったのをいいことに、孫のためだと言って母を丸め込んでいたらしい。兄夫婦があまりに援助を申し込むので、母は援助ではなく、あくまでも借金としてお金を渡し、必ず返すよう念書を書かせ、返済の催促はしなかったものの、きちんと記録をしていた。ちなみに、兄が父から相続したお金は、新築一戸建ての購入に充てられたらしい。一戸建てを購入したタイミングが父が亡くなって1年ほどだったから、何も聞かされていない私でも想像がついた。でも、まさか母からそんなに借金をしていたなんて知らず、母の入院中にその事実を知った。私が母の荷物を取ってから病室に戻るとき、兄夫婦が話していたことは、借金の話だったのだ。母は、孫のことを思うとなかなか断れなくて、と言っていたが、兄嫁の服やバッグ、靴がハイブランドなこと、しかも今年の新作を身につけていることもあると伝えたところ、母は目を覚ましてくれたようだ。そして退院してから母は借金を全額一括返済するよう兄夫婦に言い渡した。それなのに、兄嫁は返済もせずにずうずうしく家までやってくる。なんとか兄嫁を追い返し、兄が知らないのかと思い、母が兄に電話をしたけど、今までの貯金もあるだろ。月5万くらい母さんならどってことないだろ。と言ってきた。頭に来た私は、母と電話を代わる。お見舞いにも来ない。介護の話もしない。何の協力もしないでお金をせびってくるってどういう神経してるの？家計に余裕がないなら、車を売るとか、家を売るとか、もっとやることあるよね。すると、兄は反論してきた。お前に何がわかるんだよ。車も家も俺の大事なものだ。売れるわけないだろ。別にそれはどうでもいいけど、私に連絡するなって言ったんだから、そっちも連絡してこないでよね。あんまりしつこく家に来るなら、警察呼んでもいいんだからね。私は怒って電話を切った。その後、何度か兄から電話が来ていたが、私も母も同じことしか言わずにいる。結局、母はお金を渡すこともなく、2ヶ月が過ぎた。母の具合も良くなってきて安心していると、インターホンが鳴る。玄関を開けると、そこには、甥っ子と姪っ子の姿があった。一瞬、兄夫婦が子供たちに金の無心をさせているのかと思ったが、高校生の長男が慌てた様子で口を開く。ばあちゃん、大丈夫？中学生の次男、その下の長女も同じことを言う。いきなりどうしたのかとリビングに座らせて話を聞いた。すると、母が運ばれたことも、怪我をしたことも、この子たちには知らされていなかった。でも昨日、兄嫁が子供たちに向かって、おばあちゃんが仕事できなくなったから、これからはお小遣いないから、と言ったそうだ。長男が問い詰め、怪我をしたことを知って、3人で電車とバスを乗り継いできたという。親に似ず、この子たちは人を思いやる心を持っているようだ。私も何年も会っていなかったから、兄夫婦のように育っていたら、と思ったけど、その心配はいらないらしい。親のことを反面教師として育っているのかもしれない。これ、おばあちゃんが好きだって言ってた和菓子屋さんで買ったの。一番下の姪っ子が母に差し出したのは、母の大好きな大福だ。母は感激して涙ぐんでいる。長男のバイト代で買ってきてくれたらしい。それを聞いて、私も涙腺が緩んだ。しかし、バイトと聞いて、私と母は顔を見合わせる。今まで子供たちのためだと十分なお金を渡していたはずだし、
兄も大手でそれなりの給料をもらっているはず。よく見れば、子供たちの服は、兄嫁と違ってボロボロだし、サイズも合っていない。長女は女の子なのに、明らかにお下がりであろう男の子の服を着ている。詳しく話を聞くと、兄嫁は自分が遊び歩くだけで、家のこともしないで、子育ても放棄しているらしい。私はその場で兄に電話をして、いい加減にしなよ！親として恥ずかしくないの？と言うと、まさか子供たちが母を訪ねているとは思わなかったらしく、兄の声は少し小さくなった。孫のためだと思って渡していたお金、あなたたちの懐に入っていたのね。この間言った通り、借金はすぐに一括返済してもらえますからね。その母の口調は、亡き父にそっくりで、兄もそれに気づいたのか、分かったと言った。その後、兄夫婦から本当に一括で返済されて驚いていると、子供たちからも日々借金を返すように言われたことを知る。兄の車は軽自動車になり、兄嫁のブランド品はネットオークションで売り払ったそうだ。あれから10年、母は普通に生活できている。時々孫が息子を連れて遊びに来るのが生きがいらしい。そう、今ではひいおばあちゃんというわけだ。兄夫婦は子供たちからも見捨てられ、自分の孫には会わせてもらえず。お金をめぐって夫婦仲は悪くなり、家庭内別居らしいが、詳しくは知らない。私は相変わらず仕事人間だけど、人生のパートナーになりそうな人が、今はそばにいる。そろそろ、独身も卒業するかもしれない。